J リーグ2025シーズン J1 リーグ第18節5月24日の試合結果一覧と順位。セレッソ勝利で8位浮上。逆に福岡は気づけば降格圏も近づいてるね。名古屋が勝利して15位まで浮上。逆に浦和としては痛い敗戦だな。浦和は過密日程が響いたのかな。それにしてもここまで名古屋に圧倒されるとは。今日の試合見て浦和は優勝無理だと思った。采配も消極的だったし残念だった。セレッソって普通に強くないか。補強もあるみたいだしここから期待。浦和が負けたことで広島と神戸が4位のチャンス。明日は鹿島が勝ち点40に乗せるかも注目だな。